とうございます。エルコンドルパサ、こちらはですね、南米の中でもペルーの曲です。ペルーの曲ですね。続きましてお送りします曲は、今度ベネズエラの曲です。ベネズエラではオリエントカフェコーヒー豆を弾きながらと言われた曲なんですけども、日本では、有名なメロディーと歌詞なんですが、これは聴いてみてのお楽しみということでお届けしたいと思います。知ってる音楽を演奏させていただきました。次は、チューニョの花が咲く頃になんですけど、チューニョというのは乾燥じゃがいものことを言いまして、チューニョの花、乾燥じゃがいもの花が咲く頃に2人は会いましょうっていうちょっと失恋な悲しい歌なんですけど、でも陽気な音楽なのでみんなまたノリに乗ってください。音楽南米旅行でペルー、ベネズエラの次のこのチューニョという曲なんですけれども、クワンドプロレス界でチューニョの花咲く頃に、こちらはボリビアの曲になります。どうぞお楽しみください。
チューニュの花咲く頃にということです。続きましてお送りする曲はですね、これもボリビアの曲なんですけれども、ボリビアにあるですね、ディアブラードの祭り、悪魔の祭りと言われているですね、すごい有名な祭りがあるんですが、そこで演奏される曲ですが、ここで特徴的な楽器を使います。なんだか悪くありますか？これですね、外の側はアルマジロなんですけれども、今やったようにガチャガチャガチャって音がねするんですね。はい、この楽器を使ってお届けする曲がラ・マリポーサ、蝶々という曲です。途中でですね、手拍子、手を振ってトントントン、足を踏んでトントントンというくだりがありますので、ぜひ皆さん一緒にやってくれたと思います。ありがとうございました。ボリビアのオルーロンという曲ですね。マリポーサ蝶々という曲です。一頃小学校の音楽の教科書にも載ってたのでですね、知ってる方もいらっしゃるかと思います。さて、続いては、ボリビアからですねアルゼンチンの方に、ちょっと移動してみたいと思います。この曲はですねアルゼンチンの、名前では
馬若渓谷の男というようなタイトルなんですけれども、実際世界ではですね花祭りという名前でシャンソンなどです非常にヒットした曲です。こちらの曲もお送りしたいと思います。皆さんよかったらここに出てきてもらって手をつないで踊っていただければ嬉しいです。どうぞやれる方前へどうぞ。
かな